まず、面白い素材があったので、今回のアートショーのお稽古はこれを使ってやってみたいと思います。張り子の招き猫の素材なんですけど、招き猫は福を招くとか、商売繁盛とか、そういうことで縁起物ですね。だからその縁起物を使って、楽しくアートな感じで仕上げていきたいと思います。まず、全体にアクリル絵の具で色を塗っていくんですけど、塗りたくないところがちょっとカバーしてもらって全部貼っときます。大体でいいので、白く塗りたいところとか、そういうところとかもカバーしておくといいと思います。楽しみながらピンクの招き猫。最初の時は
ラメを出して。一滴混ぜて使用すると色落ちしにくくなる。あとラメが剥がれにくくなったりするかな。を塗ります。ちょっと一旦乾かします。休憩。
最初から決めてたのは必ずここにヒール・ザ・ワールドって入れようって思ってたので、これでいいか。首はね、さっき塗ったところを気をつけながら。チョロちゃん。チョロちゃんは19歳ね。人間でいうと92歳。はい。ああ、びっくりした。今ちょっとだば
ダメなんだ今。はい、完成です。ヒール・ザ・ワールド、心弾む光、サンサン、タンタンドル、セーブ・ユア・ライフ、アルミ・フルール、風。好きな字を入れてみました。心弾む風です。完成です。いかがですか？はい。完成。ラッちゃん。完成。はい、できました。